江遊義氏と張昭子氏は4日、親中ではないかとの懸念に対して反論。民進党不要老是用意识形态来操弄了。民進党はイデオロギーで国民を煽るべきではない。私は正真正銘の台湾生まれ育ちだ。銃を持って台湾人を守ってきた私が親中。民進党にこそ親中の人が多い。民進党を批判しながら政策と実績をもとに話すよう呼びかけました。我现在看柯文哲他是一个柯文哲氏は建設者ではなく破壊者だ。彼らが台北市に何かしらの貢献をした様子は本当に見当たらない。国民党は台湾民衆党の柯文哲氏を猛烈に批判。それは選挙戦を勝った経験がある幹部からのアドバイスではないかとの声も。日本の学者小笠原義行氏は3日に選挙についての分析を発表。小笠原氏は11月の各世論調査を参照しながら、雷清徳氏の支持率は12月に回復すると予測しています。柯文哲氏の支持率の低下につれ、選挙戦は伝統的な国民党と民進党との対決に回帰しつつあるようです。必ず勝つと言っているのは他人の言葉を私が耳にしたからだ。馬英九氏、張昭子氏、柯文哲氏らは何回も国民党と民衆党は各地の候補者を擁立したから、民進党は必ず勝つと言ったからだ。1月13日の投票日が近づくにつれ、各陣営の戦いはさらに熾烈な総力戦に。各候補者の一言一句を国民は注視しています。